中にいるね。中か。ちょっと待って。1、2、それより入り口探さない？2体か。ねえ、足跡だらけだよ。どうしようか。手分けして倒す。一匹ずつ。それが良さそう。また血だ。いるね。さようなら。よし。倒した。まず一匹。チームワーク最高。いや、ボタンかぶってるのきついな。裏からスーパーに入れるか確かめよう。そうしよう。裏からスーパーね。え、普通に入っ、あ、そっから入れるのね。あったあったあった。ボタンが変わってコロコロ武器変わるな。回っただけか。いや、今回長押し連打がちょっと区別が難しいね。ほいほい。すげえ、ひるんだ相手に急所狙えるんだ。ありがとう。バリケードに掴まれてるのに、どっから入ってきたんだろう。なあ、さっぱりわかんない。今まで倒した感染者の最高記録は？最高記録は1年くらい前で、ジョエルと一緒にいた時。確か12匹。自分は最高20匹。さっきいるのね。マジ？今日その記録破れるかもよ。こっちか。その記録破らなくていいよね。でもこっち。でもそれ言ったらさ。ジョエルめちゃくちゃやばい数倒してるからね。なるほど、三角掴んでだとステルスが入るのか。ちょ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 。物資は特になし。危な。危ない危ない危ない。持ってるね。よし。2体か。うわ、わざわざ音立てるか悩むな。なるほどね。おい、こういうことね。めっちゃ使いやすくなってるじゃん。すげえ。この瓶の便利性。おしまい。
いやいやいや、ワンはね、当てるのがめちゃくちゃ難しかったのよ。スーパーにいるのも倒さないと。建物の周り見てみよう。入り口あるはず。あ、いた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 。登って。これはゲームやめときわからんな、ね、屋上には穴開いてるよ。マジで。ほら。ありがとう。ほら、ね。ほんとだ。入る方法探そう。入る方法ね。こっちか。マップないからね、今回ね。どっち連打でいいの？連打？あ、どうも、なんか教えない。エリ、噛まれてない？かすり傷。死ぬなら感染じゃなくて寿命で死んだよ。その顔を打つ羽目にはなりたくないし。わかった。大丈夫、感染しないから。あ、そっか、それ知らないのか。もしかしてトミーとジョエル以外は。ああ、取れた取れた。そうか、そういう状況か。申し訳なかったと。傷つけるつもりにしました。あ、薬を取ろうとして、ということね。屋上に行けそう？どうだろう。屋上ね。なるほど、これでいいのか。こっち。意外と物資。あー、でもさ、あれだね、サプリメント全然手に入んないね。入った。私も何か調べてみる。調べよう。物騒だなぁ、こんなところに弾があるだなんて。あったあった。おねえ、アルコール発見。布も見つけた。ほら、これで手当てして。救急キットね。工作。直し方がデトバみてやな。胞子が飛んでるね。あー、マジか。マスクつけて。オッケー。ま、胞子も効かないんだけどね。分かってる。その顔を打つ雨になるのは嫌だからね。
うわ、優しい。胞子飛ぶほどずっとここにいたんだ。感染進んでるやつに気をつけて。ここもスーパーの一部？さあね、スーパーの上じゃない？ねえ、一階に降りよっか。そうだね。あ、作れるものも少ない。結構序盤から攻めてくるね。さあ、本格的に物資が手に入り始めた。嫌だね。嫌だよね。やばい。動くな動くな動くな、音を立てるな音を立てるな。ほーキノコ野郎出てきたね。フリッカーフリッカー、一撃必殺のフリッカーや。マジか、もう最初から出るのフリッカー。きつ。しかもさ、このガラスっぽいのがあるからなおさら。うわ、マジか。フリッカーマジでトラウマもんなんだよね。よし、ステルス成功。いいね、まさかこんな早くトラウマ回収するとは思わなかったな。目は見えないからね、耳が敏感なだけで。よし成功。これはびっくりするわ。こいつらほんと気色悪い。他の場所にもいないか確かめてこ。そしたらとっとと脱出だよ。それ私のセリフ。そう、ラスはさ結構ステルス要素強めだから、急な銃撃戦になると結構辛いんだよね。それまでために溜め込んだ弾もなくなるし、なんならエイムが合わせれるかどうかっていう問題もあるからね。ドア見つけた。腰落として。プレゼント欲しい？ちょうだい。何？玉全部くれるの？エリ。お。ああ、ありがて。あげる。ありがとう。
さあ火炎瓶、あれに落ちない山なりで投げると。はいはい、まだいるね。火炎瓶は、ま、作れないね、素材が足りないから。ねえ、サプリメント、いや、なんか他にゲットしたね。ない、ない、物資はない。 OK、 さて、ランナーから？まず一人。いやー、どういう順番で行こうかな。奥にフリッカーもう一体いるね。なるほど、これ過ぎて、でこうだね。よしよしよし、んで、いやマジで撃ったら負けみたいなところあるからな。やべやべやべ、正面来てる、正面来てる、フリッカー。あと2体だね。やべえなマジでやべえな。どういうルート？よし、いやマジでワンの時に比べたらだいぶ成長したね。見つかって大惨事になるのがいつもだったんだけどね。止まれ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 、よし、きゃーあー、ぶな。あ、これ以上ダメ。そしたら作っておいて、うん、もういないと思ったんだけど。まるでデトバのように本当あの壁裏に関してはデトバでめっちゃ鍛えられたな。これで終わりかな。
動いてるやついる？いや、もういないでしょう。私たち、何気にすごいかも。だね。数聞いたらみんな驚くよ。よし、次の監視所行ったらいい加減休もう。頑張ったし。賛成。やっぱそうか、やっぱ使ってる手なんだな、弾があるってことは。よし、無事抜けれる感じだね。そっか、それじゃあこうしよう。私を屋根の穴めがけて投げ飛ばして。はいはい。ほう、え、マジで言ってんの？ケーブル。こんな都合よくある？行け。やったね。ああ、なるほどね。よし、できそう。行くよ。これ切ったら。折れない？あ、折れなかったね。よしよしよし。さてと、こっちだよ。いやー、多分ね、結構いいとこで来た気がする。今来た人は、メンバーさんは。かなり続いてる。監視所までどのくらい？次の。ああ、なるほどね。あとついてくる。あれ、全然来ない。鉢合わせしそうだね。途中で変わった女性の人。ねえ、あとどのくらい？数分ってとこ。オッケー。いや、吹雪いてきたね。いいだろうね。リーナ、リーナ、消えたね。リーナ、どこにいるの？やばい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 。マジで視界悪くて全然わからんな。リーナ、これさすがにゲームオーバーないよね。どこにいるの？どこどこ。あー、いたいたいた。ほら、こっち。どこ向かってるの？いいから来て。図書館？ドア閉めてくる。来たことあるの？通りがかったの？入るのは初めて。
それじゃ。もうすげえパソコンある。図書館あるのか。あっちは何かありそうだから後回しにして。サバイバルブックないかな。サバイバルブックは隠し要素だもんね。隠し要素っていうか結構後半大事だからね。工作ができるできない問題になるから、ないな。長い間人は来てなさそうだね。ちょっと奥見てくるね。じゃあこっちか。誰かが封鎖したんだ。奥に何かある。多分ベッド。誰か住んでた。他の入り口探そう。あ、撃って壊すんじゃないんだね。じゃあ。ほい激しいな。ここ何なの。お、電子機器だらけ。いい場所だね。ただ武器強化できるわけか。絶対他に触る人いないもん。でもなんで隠してたんだろう。ん？絶対友人の隠れ家。友人か。裏は？ファイアフライだったの。トミーの同僚。ファイアフライか。知らなかった。かなりヤバいこともしたってさ。例えば？デンバーの隔離地域で検問所爆破したって。兵士が3人死んだ。2人の市民もね。ひどすぎ。それだけじゃなくて、トミーと一緒に政府のお偉いさんを時間かけて拷問したって。トミーがそんなことするとは思えないな。トミーならありえる。どういう意味？ジョエルと生き抜くためにいろんなことしてきたし。まあ確かにね、生き抜くためにはね。さあカードゲッチュ。攻撃力は高そう。あ、知力なんだ。これホラーですホラーで、ワンよりグロくなってます。いろいろとね、差別的なものであったりとか、性的なものであったりとか、表現が幅広くなってるんで、まあそれでね、炎上したゲームなんだよね。発売して1年ぐらい温めたもんな、するまで。うわ、びっくり。トミーと友人だ。友人が右。トミー左だね。ワンの時とそんなに変わんないね。きっとどこかにジェネレーターがあるはず。ほんとね、言った通り、下手なホラゲーより。急に来るからね。友人の書類はいろいろか。家族を捨ててファイアフライに入ったんだ。残酷。
事。いや、裏返した。どれですか、これ裏返したい。あー、写真だね。髪が可愛いな。可愛い言葉が。さあ、こんなもんでさらに奥行きますか。工具、まあまあ普通に起動するか。よし、オッケー。これでよし。すっごい、友人ってばいい作業台持ってる。これで銃を改造できるんじゃない？改造できるか。